人に歴史ありですね。はい。ありましたね、いろいろね。で結果今頃ゲストとゲストがごちゃごちゃしてるじゃないですか。あちゃー。いやほんまにこれをきっかけに週刊誌を賑わすみたいなことも。センテンススプリング的なことがありますよ。今夜も千原ジュニアが名古屋の素敵な居酒屋を飲み歩く。カンニング竹山が波乱万丈の芸人人生を語る。お前らいると他の芸人がダメになるって、うん、でいきなり解雇。解雇解雇すごいじゃない。セクシージャズピアニスト高木里代子が酔ったらすごいことに。私とサンって入られるとおってなる。そしてラップ界のカリスマ歌丸が本音で語る。ラップは意外と先輩後輩マジ関係ないです。さらにたまに行くならこんな店ヘベレケナビのコーナーでは今回もスギちゃんが夜の名古屋で大暴れ。じゃあ今日は東京帰るんですか。なんで邪魔もしようか。行っちゃう。見たら絶対飲みたくなる千原ジュニアのヘベレケ。いい商店街ですね、ここ。ねえ、味ありますね。はい。マーさん、なんかないですか？幸せなお知らせとか。いや、まあ、付き合ってたじゃないですか。え？もう終わってない。この番組では、はい、その前の恋を忘れましたということは、もう新しい彼ができたんですよね、みたいな感じのニュアンスになってたんですけど、はい、でその後、3月に週刊文春さんに取られて、はい、公になったんですよ。文春に、はいはい、でそしたらヘベレケを見てくださってた方たちは、うん、え、今更みたいな、ヘベレケで言ってたじゃんみたいな感じの書き込みが結構ありました。唯一今の勢いある文春より先に来る番組すごいですね、文春の前を行く番組。はい、さあさあ1軒目はこちら。うん、あ、いい感じの。ねえ、じゃあいいですか、お邪魔して、はい、こんにちは。こんにちは、すみません、お邪魔します。お邪魔いたします。わあ、いい香り。あ、焼いてあるやん、すごい。あ、どうもお邪魔します。こちらの鉄板で。でもまだ綺麗ですけど、はい、何年ぐらいやってはるんですか。営業は53年目、はい、53年、うん、ぬくみずさんと同期ぐらいで。例えが53年ですか。遠藤寺商店街で古くから愛され続ける鉄板焼き日吉屋。代々受け継がれてきた自家製の味噌だれで焼くホルモンは癖になる美味しさ。他にも自家製の粉を使用したお好み焼きなど鉄板メニューが豊富。53年の歴史が味わえる、一度は訪れたい名古屋の名店です。じゃあ4ヶ月ぶりのヘベレケに、すみません、いただきます。マーガさんと東京で会うときめちゃくちゃ会いますけど、会わないとき会わないですね。今回なかなかお会いしなかったですね。不思議だね、うん、いつもあの初耳学のときに会って思うって、うん、あ、別の番組撮ってあって、はいはい、昨日もそうでしょ。そうです、昨日僕もやってましたから。お父さんは不思議発見で言ってたから、みんな TM で。なるほどなるほど。それってお父さんが違う番組でスタジオは一緒の場合って、はい、楽屋行ったりするんですか。あ、挨拶に行って、はい、お弁当をチェックして、はい、いいお弁当だったらもらいます。芸能人家族あるあるでしょうね、それ、うん、これでも付き合ってる人とかどうするんでしょうね、芸能人同士で。過去はどうでした。過去はそんなにあのバラエティに出会う人と僕あんまりそういうのはないんで。だ庄司なんかがまだ言うてへん時に、ミキティが犬連れてきてて、もう犬めっちゃ懐いてるから、庄司の楽屋の前でめっちゃ泣くっていう。おかしいやろこれっていう、バレるバレるっていうね。面白い、うん、こんばんは。あ、どうもどうも、こんばんは。常連じゃないですか。あと一番ホットな情報を教えてあげようか。はい、高知昇覚醒剤の逮捕。今見ちゃった。あ、そうなんすか。さ
最初のゲストはバラエティだけでなく最近はコメンテーターとしても活躍するカンニング竹山。じゃあ今日はどうも俺ね竹山さんと飲むの初めてなんですよ。そうなんですか。そうなんですよ、だから本当にあの、まあ、念願のっていう。竹山さん今いくつですか。僕45です。45、うん、でも今はもうコメンテーターもされてますけど、まさかコメンテーターお前どうですか。昔考えましたか。なんかちょっと面白くなりそうな予感がなんかしないですか、あの仕事。いや難しいんだけど、今ジュニアさんもやってるけど、ね、ちょっとテレビ的になんか面白いことになるのかどうかちょっとやってみる、うん、ないなってた身を引きますし、うん、結構いろんなことされてますよね。だって役者ですよ、うん、役者今やってないですけどね。あ、そうそう、今もうめんどくさいからやってないです。え、そうなんですか、うん、なんでですか。断ってんすか。やっぱりね、すごく嫌なのが年末にね、一回ね猫の映画撮ってて、はい、猫抱いて池袋走ってたんですよ、うん、ね、そこにラーメン屋があって、はい、ラーメン屋でテレビ映ってて、はい、ちょうど芸人がいっぱい出てる特番やってて、はい、メンツ見た時に出れないはずはないと、ここに俺いてもおかしくないはずだと、それ俺は何やってんだと、一言二言喋るのにこうやって今次本番ですって言われてテクテク歩いてと、もう自分を責めますよね。なんだよこれっていう、アドレナリンが全然出てないっていうか、でアドレナリンが出ないということは好きじゃないんです。なるほど、きっと。うーん、そういうのがこう重なると、まあそんなにも好きじゃないことはいいかなっていう。なるほどね。奥さんともう結婚何年ぐらいですか。結婚したのはね、36ぐらいかな、うん、にしたんだけど、はい、付き合いはね、俺も21の時から付き合って、もう絶対彼女なんて作らないという決意のもと、うん、あの福岡から東京に来て、はい、それはもう吉本辞めて、僕ね、吉本辞めたんじゃないですよ、吉本逃げたんですよ、うん、その辺もね、よく分かってないですよ。正確に言うと、今も逃げっぱなしなんですよ。もともと俺が18歳の時に、はい、今福岡でやってる剣坊田中って芸人がいて、はいはいはい、東京行って芸人になろうと、はい、で、言う時に吉本さんが福岡に来たんですよ、はい、で、それで一緒にじゃあ入らないかって言われて、はい、でその時の僕らの先輩が福岡の所長さんで、あの吉田さんっていう所長さんがさんまさんの現場だったっていう、はい、有名なね、その人が全てで、はい、ライブ終わってもライブが9時とか9時半に終わるでしょ、戻れ事務所って言われて、事務所戻って朝までダメ出しとか、朝5時すごいな、すっげえ怒られるけど、それをあいつ違うよって言ってくれる人も誰もいないから。なるほど。長崎の島原に営業に行った時にふと逃げようと、はい、相方はどうしたの。相方だんまりで、もう言わず一人で、はい、でそれで兄貴のとこ行って1日2日経ったら、まあ親とかも電話かかってくるから、辞めるなら辞めるでちゃんとしろと、でも辞めたらもったいないと、で説得されて帰って、で1ヶ月1回逃げてそこ戻ったんだけど、表に出るなと、要は裏方をやれと、1回逃げたから、で分かりましたってやったんだけど、2週間ぐらいしてかな、もう嫌になって、で2回目まで逃げて、で1週間ぐらい雲隠れして福岡の街で遊んでたら、芸人仲間にバレて、でそれでまた吉本帰って、そこで初めてぶん殴られて、所長にグーでバーンぶん殴られて、でまた裏方やって、2週間ぐらい経ってやっぱダメで、もう逃げようと、でその時はまだうちの親父が生きてて、で朝7時頃だったかな、うちの親父の寝室行って親父を起こして、ちょっとあのもうちょっと出ようと思うんだけどって言ったら、多分親父が俺が東京行きたいの分かったみたいで、うん、ちょっと待てっつって、で金庫行って30万くれ、ブンと、要はあの母親ね、ママね、うち俺パパとママって呼んだから、いいところのお家なんですよね、ママにバレんように出てけって、はい、したらね、そんなガキにね30万なんて持ったことねえから、うわどうしようかなこの金と、東京に住もうかなどうしようかなと思った時に、俺北海道行ったことない、九州の人間で、嘘でしょ、ちょっと待って、ちょっと待って、北海道関係ないじゃないですか。30万で旅したいとちょっと信じられない。ほんで電車乗って、一泊目はね広島、初めての広島、そして次初めての大阪、ただの贅沢旅行やね
ほんで東京行ってのずっと電車でずっと登れ北海道。パパ泣いてるよ。はい、でそれでよしもう本当に東京で暮らそうと、暮らすけど金がない、もうちょっと30万はもう結構使ってる、もうほぼ使ってる、よし福岡帰ろうと。どんなやねん。全然すみませんやん東京。一回福岡帰って帰ってで親父にぶん殴られて、当たり前ですよ。で吉本にはそのまま結局黙ったまま、もう吉本もうええわって言われたから、はいはいはい、そのままもう出ちゃって東京に。はい、ほんで一人でやりながら、一人で来て、で中央線の西荻窪ってところで、はいはい、風呂なしの部屋を借りて、そうこうしてる半年後ぐらいに渋谷でバイトしてて、夜8時頃西荻窪電車で帰ってきた、はいはいはい、もう亡くなったけどじいちゃんとばあちゃんがやってた定食屋が、ちょっとどんな感じの定食屋か、そこに入ったわけ、そこで飲んでたのがあの相方のカンニングの相方の中島。へえ、ほんでそこに何やってんの話で、向こうの方がびっくりじゃないですかね。向こうもうわーってえお前何やってんのみたいになって、でお互いの話聞いた。中島という人間は高校の時中退してるわけですよ、はい、で中退して何やったかって言ったら、当時アイドルの親衛隊っていう、はいはいはい、で職業でも何でもないんだけど、はい、アイドルの親衛隊で小泉今日子さんの親衛隊から入ったけど、はい、九州でその組織で中島は出世するわけですよ、はい、ほんで最終的に田村恵里子、はい、田村恵里子の親衛隊になって、田村恵里子の九州の親衛隊長なの、はい、九州でトップ取るわけ、はい、すごいですね。17歳ぐらい上り詰めたんですね。上り詰めた、はい、で上り詰めると、それはその東海地方のトップもいるし、関西のトップもいるし、関東のトップもいる、はい、トップ同士のつながりができる、はい、だ全国いろいろもう17歳ぐらいで渡り歩いてた、はい、でそんな生活をしてる時に18歳になり、親父に呼ばれ、お前いい加減にしろって言って、お前料理できるんだから、うん、紹介してやるから料亭で就職しろって、福岡の三公園って料亭があって、はい、そこにあいつは就職するわけ、はいはい、で俺は芸人になるわけ、はい、でところが中島って人間は喧嘩っ早いわけですよ。いない意外と。全然見えません、ね、めちゃくちゃ喧嘩っ早い、はい、もう気持ち強いし、はい、でそれで三公園という料亭で、お兄さんとトラブって、はい、ほんでぶん殴ってやめたらこらっつって福岡空港に行くわけです。中島は、うん、ほんで東京行きか大阪行きか、どっちも親衛隊の友達がいるから、どっちか早いやつになろう乗ろうと思ったら東京行きが早かった。おで羽田まで来てどこ行こうかなって言ったら、親衛隊の時の仲いい友達が西荻窪に住んでる、はい、よしそこ行こうっつって、そこのアパート行ったら引っ越してもいない、はい、当時携帯電話も直らないから、はい、やべえなどうしようかなって言ったら食堂があった、はい、そこ入ってビール飲んでた、そこにバイト終わりの俺が来るわけ。おービビるでしょ、これ。おね、おほんでそれから飲んで、どうするん、どこも行くとこないやろ、はい、うちそこのアパートやったって、はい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 、お前うちしばらく泊まれと、はい、ほんでそこから1ヶ月ぐらい同棲してたかな、2人で、はい、でも楽しいから友達同士で、もう喋る人もできるし、はい、だからもう毎晩飲んで、はい、だからあいつもいつの間にかバイト始めて、はい、でそんなやってたら10ヶ月ぐらいしたら、俺やっぱり何やってんだろうってなるわけ、はい、で今日芸人になるために来たんだと、はい、何こいつとずっと飲んでんだと、はい、で中島に俺相方いないからお前やってみるって言ったら、あいつがやってみようかなって言って、でそれで組むわけですよ、はいはい、組んだって別にね、若者2人が俺らコンビなって言ってるだけですもんね。そうですね、ま、口約束です。言ってるだけ、はい、ほんでどうしようかって言った時に、うん、じゃあ竹山お前ネタ作れと、はい、で俺は中島曰くね、俺は事務所を探すと、うん、でなんで事務所を探せるかって言ったら、親衛隊をやったんですよ。ナベプロ、ホリプロ、サンミュージック、はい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 、全部パイプ持ってたんですよ、はい、で中島が全部探したら、はい、一番早いのがホリプロさんは何月何日に見てくれるみたい、はいはい、渡辺プロさんが一番早くて今度の、日曜日に何時に、うん、このレッスン場に来いって言ってるみたいな、うん、でお前どうするって言われて、いやもう どうするも何も分かんないから渡辺プロ行こうと、そんなにすぐ事務所入れないよと、うん、ネタだけ見せようって言って渡辺プロに行くわけです、うんうん、ほんで僕らが漫才やったら面白くはないけど、福岡で漫才やったら形ができてるわけです。なるほど。でそしたらもううちにいなさいと、うん、うちに預かりでって、でその日に決まって、そこからカンニングです。それが21、うん、でも鍋プロですよスタートはね、うん、ほんで鍋プロ入ると芸人の先輩とか同じような土地の人とか友達がめっちゃできてくるんですよ、うん、だからね、より東京が面白くなるんですよ、はい、みんなで飲んだりなんだかんだ、うんうん、そうするともうネタどこじゃなくなってくるわけですよ、はい、もうプライベートがもう充実して遊びで、うん、それで遊び出して、結局初め調子良かったんだけど、1年半ぐらい経ったらもうお前らいると他の芸人がダメになるって言われて、うん、ほんでいきなり解雇です。え、解雇解雇
でもこれが俺と中島がねまたね裏の活動がうまいわけですよ、うん、政治的活動が、うん、ほんでどうやら解雇になるらしいという噂がどんどんちょっと広がってきて、うん、どうやらそれ本気らしいぞっていう時に、うん、サンミュージックのもう辞めたけど若いマネージャーと出会って、うん、そいつがお笑いの部署を立ち上げたがってるというのを情報を聞きまして、うん、でそれでそいつに会いに行くわけですよ、うん、で僕らのこと知ってますからカンニングを知ってると、うん、でぜひもしあれだったら来てほしい、うん、でも俺僕らクビになるって噂があると、うん、だから黙ってクビになってくれと、うん、クビになったらうちに来れるから、なるほど、そこで自分で辞めますなんて言ったらもう来れないから、そうですね、秋にクビになるから黙ってクビになってくれってもう裏を全部取ってたんです、だからなめるのに、もうそういう意味のカンニングやよカンニングしまくってたんですねああもうだからクビって言われた時実はもうはいはいとか言ったらもうもろもろシャッと、ほんでクビになりましたって言ってサンミュージック行って、はい、あるテレビ局の番組が入ったんですよ、はい、あやっぱサンミュージックだったらすぐテレビだなんて思って、うん、でそこ行ったらそれが当時の渡辺プロ そのチーフにバレて、うん、クビになってすぐ行くなんてそんなルール通じるかって、はい、でそれから半年間、活動停止、はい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 、結局でサンミュージックが入ってそのままやってたんだけど、それからね3年いましたけど1本も仕事なかった、1本も3年間で3年間1本もなかった。ほんで、ステイやってたでしょ、はい、でいろいろサンミュージックでやってたんだけど28ぐらいの時にサンミュージックで首会議立って、会議室にお笑いのマネージャーと社長とブッチャーブラザーズとか全員いて、はいはい、こんな活動してます、こんなに活動してます、こんなライブ出てます、番組は出てませんと、でこう面接あって、で一番最後にじゃあ皆さんお聞きします、カンニングをやりたいという方手を挙げてくださいって言われて、誰も手が挙がんない、はい、首ですやん、首、ただブッチャーブラザーズのリッキーさんって人が、はい、今もう俺師匠みたいな人だけど、うん、お前らは何も思わへんかもしれへんけど俺は何かを感じ取るって言って、うん、俺はこいつら若い時から見てるけど、はい、何かある、はい、でそこからそのリッキーさんとああだこうだこんなやってみようかあんなやってみようかってやったんだけど、なかなかうまくいかない時に結局借金が膨れ上がって、うん、サンミュージックライブ行かなきゃいけない時に借金取りが来て、はい、窓から逃げて、はい、劇場に行くわけ、はい、でもネタどこじゃないから、はいはいはい、もうその時俺やめようと思ったから、なるほど、もうこんなんやってられないと、で2人で舞台出て、そこでうわーって言い出すわけ、初めて、でこんなことやってる場合じゃねえ、借金あんだとか、俺の電話番号何番だとかで俺んちの住所ここだとかって言ったら、お客誰も笑わない、あ笑わない、お客はね、ただそこでめっちゃ笑ってる、なるほど、ほんででも俺興奮してるから、はい、もう多分本当に人殺すような目で上がってるだけだから、はい、で興奮してて、ふんってもうやめる気で、はい、終わったと思って降りてきたら、リッキーさんが、おい、竹山っていけるでって言い出してそれやでってなって、見つけたと、見つけた、これや、お前らやることそれや、もうとにかくめちゃくちゃやると、お前らの目標は客席降りてって客殴れ、それがお前らの目標って言われて、ネタやってる時当時は、ね、マイク取ってほらお前らこう喋れってこうマイクスタンドやってたりもしたんだけど、あれも初めわからないから本当に劇場のマイク取ってお客さんのここにグリグリ当ててうらーってこう泣く客とかいたけど、そういうこともだんだん、あ、本当に当てなくていいんだとか舞台は俺に必要ないんだとか、上からこうやらそう見えるんだとか、国境線が見えてくるわけですね、あーなるほど、スギちゃんのヘベレケナビーどうじゃ、おなじみヘベレケの名物コーナー、スギちゃんが名古屋の素敵な居酒屋を紹介するヘベレケナビ、来ました、私がこのようにナビをやってるということは、そうです、見ましたね皆さん、あの長野に要は勝ったということでしょうあのね、何ですか、ちょっとこれ前回放送のヘベレケナビで、そうね、スギちゃんと長野どっちがコーナーを担当するのがいいか視聴者の皆さんに聞いていました、見ましたよこれは、その結果長野にオファーをしたのですが、どういうことですかちょっとあれおかしいな、長野にオファーをしたのですがスケジュールが空いていなかったので、じゃあスギちゃんでいいかっていうことになりました、ふざけんじゃねえよお前いやでも見てる人たちよく考えてください長野くんがあの忙しい長野が来るわけないでしょう、結局ね私
私ぶっちゃけ出して2日前にオファーもらいました。空いてるんですからこのようにやれるわけです。そんなスギちゃんが紹介するのは大曽根にあるセンベロになれるお店、ロテタイアン。味噌ドテ、串カツ、豚串焼きなど名古屋のソウルフードがとにかくリーズナブル。数種類の赤味噌をブレンドした自慢の味噌で煮込んだドテ煮串は1本なんと69円。不定期で行われる対案の日はドリンクが半額。まさにセンベロするにはぴったりなお店です。俺と飲みたいという人はいますか？これが素晴らしい結果を。モテモテのスギちゃんはこちらのテーブルにお邪魔して一緒にセンベロすることに。スギちゃんのいいところなんだろう。ワイルドなところ。今日ワイルドじゃないなんて思ってない？ちょっと思ってたんですよ。私ね今日ねもうズボン見てズルズルなの。これ下がっちゃう。だからねサスペンダーしてるの、ね、でもズルズルなの。なんでかって言ったらねそのサスペンダーをねパンツの方にやっちゃった。ワイルドだ。仕込んできてるな。1個だけだけど。タイアン一押しのメニューがこちら。生ビールに串カツ、土手煮串、おでん、キャベツがついたセンベロセット。このボリュームでなんとたったの1000円。これやっぱりこのからしをたっぷりつけて食べるのが一番いいですよね。これはうまそう。早速いただきましょうかね。いただきましょうかね。まあうまいな。これは最高だね。乾杯。とにかく安くてうまいロテタイアンで皆さんもセンベロしてみてはいかがですか？ホテルで逮捕されたらしいですね。もうやっぱね一番はやっぱホテルでやるの一番多いですからね。って言ってましたよ。続いてはバルトンさんです。はい、こちらの2階のお店です。はい、良さそうな、うん、スペイン料理の人気店とろけるスペアリブ&グリルバルトン錦木店。名物の北海道十勝産の上質な豚を使用したとろけるスペアリブは箸でほぐれる柔らかさ。ソースはハニーマスタード、アラビアータなど全部で14種類。食べるだけでなく選ぶ楽しさも人気の秘密です。ハロー。こんにちは。あ、こんばんは。よろしくお願いします。どうも。ジャズピアニスト、はい、高木涼子と言います。高木涼子さんです。あら、2軒目のゲストはジャズピアニスト高木涼子。ビキニ姿での演奏が話題になった彼女、その本性に迫ります。あれ、ね、高木さんとはジュニアさん初めて。初めましてです。初めましてです。はい、高木さんは。僕初めてです。初めてだけど、はい、アルバムは聞いたことあります。本当ですか？はい、嘘でしょ。なんでジャズピアニストのアルバム聞いたことあるんですか？これね、こんな嘘ある？これ元バイオリン少年よ。え？俺幼少バイオリンから始まってるの。マジで？マジです。竹山ヒストリーこれ2件目も続きますね。この後高木リヨコがさらにセクシーに。なんで抜いたの？2件目のゲストはジャズピアニスト高木リヨコ。果たしてどんな道具が飛び出すのか。ちなみに高木さんはどれぐらいから鍵盤弾いてるんですか？4歳からやってます。なんで水着になったの？キャラ作りですか？いっぱいいるじゃないですか。はい、何かこう特徴を出そうと思ってなったんですか？もともとボンテージの衣装着たりとかクラブでもうお酒を煽ってイエーイみたいなライブをやってたんですよ、DJ の人とかと。
で、そういうのをやりながらこう真面目なジャズ界で真面目にジャズを弾くっていうのも両方やってたんで、まあ、水着は別にその中の自然な流れだと思ってやったら結構意外とこう反響があってびっくりされてというか、今日のお召し物もかなりセクシーででもなんかいつもこういう感じでやってるんですよ。でもそんな高木さんはですね、なんと慶応義塾大学環境情報学部と、はい、なんで脱いだんですか。ホテってきたホテってきたエロいな。ホテってきたって最近なかなか聞かないですよね。とりあえず、はい、でもやっぱりあれなんでしょ、冷凍庫の方なんでしょ、それこそどうですか、ね、東京ですか。はい、東京です。水着になってからファン増えたりしました。あの水着になってからもあるし、それで一回そのニュースにバンってなった時からジャズ好きじゃない人のファンが方がすごい。それはでもすごいジャズ界にとってはいいことじゃないですか、うん、と思うんですけどね、うん、思うんですけど。だいぶ言われるんですか、先輩に。なんだお前みたいな、歌ってるおばさんとかいるじゃないですか。あ、すごい言われる。すごい言われる。スイダーペン水着とかやってるから言われるんじゃないですか、もう何もなしで。あ、それ全然いいかもしれない。これ全然わかんないですけど、ピアノ上手いですか。上手いに決まってるじゃない。いやいや、わかりませんよ。どうだろう。いやいや、こういうことをする上では絶対に上手くないとダメじゃないですか。やっぱすごい指使いとか早いんですか。早いと思う。すごいじゃないですか、ピアノの。なんだ。俺中継気になったけど、もう酔ってたの。違うんですよ、全然、はい、違います。どうですか、でもこうやって突然テレビに出たりするようになるわけで、こんな感じなんですねとか、びっくりすることいっぱいあるでしょ。いっぱいありますね、この世界。もうなんかもう芸能界、もうど素人すぎて、はい、もういろいろ考えることだらけです。楽屋とかにご挨拶とか行くと、なんかちょっと、あ、どうもみたいな感じが、あ、これ挨拶行ってよかったのかなとか、もうその辺でちょっと今怖いっていうか、ご挨拶行ってよかったのか悪かったのかとかも分かんないし。ジュニアさんどう思ってるんですか、この芸能界の挨拶問題。うん、全く全然欲しくない。欲しくない、はい、うん、やっぱり皆さん的にはちょっと面倒くさいとかあるんですか。でも、もう芸人だと来てくれるじゃないですか。その時にちょっとこう、なんかこう会話して、こう会話してちょっとノリができたりするじゃないですか。そんなんが本番で確かに使われる時もあったり、うんうん、でもその例えばグラビアアイドルの子が来てとか、アイドルの子が来てとかはそこ一切ないじゃないですか。だからそんな俺に挨拶来る時間あったらメイクに時間かけてもらった方がとか、スタッフと喋っていただいた方がと思いますね。でも大体俺らぐらいから下で、あいつ挨拶つけへんなんて言うてるやつ全くいないと思う。そうなんですね。あ、そうなんだ。あの感じってどうなんですか、絶対音感って生活しててしんどい時あるんですか。あ、いや、それはないですね。絶対音感って結構そういうとかはあの音程になってない。なってない、うん、そうそう、っていうのしか結構聞こえてこないから。あ、全然。じゃあ生活で、ね、邪魔になったりしないですか。そう、変な話、セックスもこいつリズムなんで裏打ちやねんとか。あ、裏打ち感はある。下手くそやなこいつみたいなのか。グルーブは気になりますよ。気になる。セックスのグルーヴって何ですか。だからこれ表打ちじゃないですか、はい、で裏打ちはスタッタじゃないですか。スタッタからスタッタタンって入られるとおってなる。裏打ちがあった方がいい。いや、でもだからそういうあの突如な感じは結構ウェルカムなんです。ウェルカム。裏打ちずっと来られたら飽きてきて。いや、そうです。ずっと裏打ちか表打ちは飽きるけど、たまにもずらしてくるのかな。表裏みたいな。面白い。そうなんや。え、今彼氏は秘密いないですよ。いや、何ですか。どうですか。まあまあ、私は普通に順調に交際しているっていう感じです。でも2年ぶりですし、2年いなかったですから。どういうのがいいの。タイプの男性、こういう活動してるから
まずこの活動を理解してほしいんだけど、でも理解されすぎたくないっていうか。でも同業者とかすごいジャズに詳しい。それは私今まで同業者で付き合ったこと一回もないんですよ。同業者変態多いでしょ。なんでですか。いや本当だって本当だ。音楽業界ですか。俺オーケストラに、ね、聞いたんですよ。オーケストラにいるあの友達がね、オーケストラ内ってもう音楽もジャズもそうだけど、セックスに関してまあ変態が多いと。男も女も。でなんでそうなるのって、多分小さい時からずっとそればっかりやってて、大人になってこう恋愛を覚えたりこうセックスを覚えたりなんかする時に歪むって言ってました。やっぱある。やっぱあると思う。逆に女の人でこの子変わってるなって思ってた人過去いますか？めちゃくちゃいます。何人もいます。例えば？カタクナにこういう飲んだ時にもうちょっとでも霜かすってたらもう本当にもうやめてくださいみたいな。もうほんまにもう霜狙いは一切あかんっていう子と、そうなったらもうむちゃくちゃ噛んでくるんですよ。何やってん先までみたいな。全然思んない一戦に何やろなと思ってたら、まさかのボロ負けっていう。髪癖のある人とそういうことになったことあります？髪癖はないですけど。でもなんか噛みたくなる感じ。いいよ噛んでいいよ。いい感じよ。噛んでいいよ。竹山さんのこの感じ好きなんですよ。本当全然噛んでいい。でも高木さんあれでしょ、あのタイプでしょ、はい、それセクシーな格好してるけど意外とやらせてくれないタイプですよ。意外とやらせてくれないと多いでしょ。結構こういう格好してる人って。ここでまたまたスギちゃんとヘベレケナビ。続いては女子会にぴったりなお店。東京の恵比寿や秋葉原で大人気のお店が名古屋に初進出。コカッパをはし免疫リビング、自宅のリビングでくつろいでいるような白を基調とした店内は女子会にもぴったり。メニューは愛知県産の地場野菜や三重の伊勢マグロを使うなど、地元の食材をふんだんに使ったもののほか、腕の確かな料理人が手間暇かけて作る家庭料理は日本酒との相性もバッチリです。ヘベレケという番組知ってる？知ってる。名古屋のやつ。そうそうそう、見たことある。好き。そのコーナーがこの大橋さんがを紹介ですよ。そしたらこんな綺麗な4人組に会っちゃったということですよ。今日は体持たねえな。4人も相手できないから。バカ野郎。すっかりご機嫌なスギちゃんは女子会に混じって日本酒で乾杯。乾杯。イエーイ。イエーイ。あんま月経か。シュッと入ってくる。なんだろう、滑らかだから。スギちゃん今日は東京帰るんですか？今日泊まり。どこに？名古屋、東京で。なんで？部屋番も教えようか。行っちゃう。いいの？こっち固くできる？今サンミュージック、本当そういうの今ダメだもん。ちょっと教えて。美味しい料理と日本酒で女子会はいかがですか？いやでも、はい、ね、立ってみるとさらに。いやもうほんまになんか夜のそういう人ですよね。栄のどこのお店の方ですか？いやほんまに。はい、すいません、ね。さあさあ次の最後のお店なんですが、はいはい、こちら地下にあります力政さんです。じゃあ降りましょう、降りましょう、はい、だって 純粋どころですよ。地下鉄伏見駅から徒歩1分、季節の味を楽しめる力政。旬の食材にこだわった日替わりのメニューは50種類以上。美味しい料理は当たり前、来た人すべてが笑顔になれる素敵な居酒屋です。すいません、お願いします。あ、お願いします。どうもどうも。面白いました。どうも。その圧倒的なパフォーマンスでキングオブステージとも呼ばれるジャパニーズヒップホップのパイオニア、ライムスターの MC 歌丸。そんなカリスマラッパーは
お酒が入るとどうなるのか。あのもう2本目入ってました。あら、どうぞ。そんなもんでたんですか。ちょっと皆さんのテンションがどんぐらいかわからなかったので、大慌てで。はい。そうなんだ。こちら焼酎もおすすめということなので、じゃあ俺焼酎から。芋焼酎をぜひどうされますか。僕じゃあ水割りください。水割りで。あ、じゃあ私も。まあ歌丸さんといえばね、ライムスターで。はい、どうもよろしくお願いします。もう超心から大好きです。え、マジですか。あ、そんな感じなんですか。ああ、それはそれ。もう超キュンキュンですよ、僕2年前の、あ、違う、3年前の僕のライブのオープニング曲はライムスターとピンプセッションズがやった、はい、あの CD あったんですよ、ジャシーピンパセッション、はい、あれを絶対使えて、もうライブのテーマもあれに合ってるからって使わせてもらって、あ、そんな、はい、なんだその音楽に精通してる感じ。じゃあ僕バイオリン少年でしたから。なんなんですか。いやめっちゃでもかっこいい曲だから あの曲選ぶんだって感じで。いやもうあれがもうねすっごい良かったです。俺だって全然分からないけど、はい、後で聞いたらすごいらしいっすよ。いやいやいや、お会いしてから。いやいや、まあすごいとかその業界の中では、ね、はい、そこそこかなりのパイオニアなの。そこそこの、うん、お笑いの中で言えば、はい、よく言うんですけど、あの青空球児浩司さん。これ静江じゃないですか。ゲロゲロですね。とりあえず、どうも。よろしくお願いします。お願いします。お邪魔します。でも歌丸さんってそもそもなんで歌丸さんなんですか。あ、その話ですか。スキンヘッドにして、口うるさい感じが仲間内で笑点の中では歌丸さん風だと言われたからです。あっこの歌丸さんから好きですか、はい、最初僕普通に歌丸ソングの真似ですよ。そうか、本来向こうはソングの真似ですよね、はい、でこうやってこうテレビだラジオだ出させていただくようになったらラテランでこれはまずいと思って、あの宇多田ヒカルさんの歌からパクらせていただく。パクリのパクリのパクリ。本名は何なんですか。本名は佐々木史郎です。僕言っちゃっていいんですか。いいんですか、言っちゃって。はい、お結婚されてます。はい、されてます。奥様とはこの後、今あの妻がですね、東京で鍵忘れたって言ってて絶対帰んなきゃいけないんですけど、あの終電絶対逃したわけじゃないんですけど。なんで奥さん鍵なくすんですか。鍵なくて、鍵忘れちゃって出ちゃって、なので飲み屋で待ち合わせしてるんで。今宇多丸が思う一番こいつチェックしとけっていうのは誰なんですか。今ね、そのフリースタイルダンジョンという番組でもうね、お二人もご存知だと思いますけど、大盛り上がりで、R指定っていうのがいて、で、あれのやってるあのクリーピーナッツっていうグループの僕らのイベント呼んでやってたんですけど、やっぱライブも良かったし、クリーピーはやっぱ相当いいんじゃないですかね。あの日本人の感性に合う気がするんですね。実力があるってこと。実力もある。実力はもうあのトップです。例えば僕が今このベテランとか言ってるけど、もうしかも僕会った時高校生でまだ童貞で、はい、でその夜彼はその初めて会った時童貞で、はい、MC バトルに優勝した夜だった、はい、でなんか打ち上げみたいに来てて、あの歌丸さん僕童貞なんですけどどうしたら童貞捨てられるんですか。いや今すぐさっきの箱戻って、はい、俺優勝したやつってアピールしろよみたいな、そんな感じだったんですけど、いやもうね、日本語ヒップホップがこう日本のラップとかがずっとやってきた歴史から考えると、まさかこんなのが来ると、しかもフリースタイルで来ると思わなかったから。面白いっすよね、フリースタイルって。いや多分お笑いの人は分かるだろうなと思う部分があったんだけど、はい、やっぱそのあのあれですか、即興性ってところですか。そうですね、俺らで関西で落語の方で3つお題いただいて、それで話をつなげて最後落とすみたいな、鶴瓶師匠と中場師匠がやってた伝説の番組があるんですけど、もっとこう手数の多い版みたいな、そのまさにそれを R指定はやってますからね、はい、5つお題いただいて、はい、その場でラップにしますみたいな。落語ですもんね、まさにそれは落語家の遊びみたいな。いやでもあれはね、まさか日本でそこで盛り上がるとは思わなかったですね。これでも宇多丸さん多分すごいムーブメントになりますよね、こう1年で、はい、もう間違いなくあれって、はい、すごい期待してます。期待すると同時に大人な意見で、うん、いいよ今必死にもやってるいいよと思いながら、てめえはみんな死ねーと思ってると思います。それはちょっとありますよ。そのポジションでもですか。これはやっぱ
一応まだ現役でやってるし、例えばそのフリースタイルでは負けてもライブだったら負けないとか、いろいろ負けないとこあるとまだ思ってるから、あのまだがまだちょっとそこは色気づいてるんですね、そこはね。あります、後輩に対してそういう、というか誰ですか今、あいつすげえなみたいな芸人で。僕はね、圧倒的に言うと有吉。有吉が MC のやり方とか、そういうこととか、バラエティの仕切り方とかをちょっと変えたなって思って。どう変えたんですか？演者って芸人だけじゃない人もいっぱい来る。マークさんみたいなアナウンサーの人とかも、高木さんみたいなミュージシャンの人も来た時に負担がないように変えた。演者は普通にそこ行ってもそんなにビビらなくいける。それはこいつ変えたなっていうのはちょっと、めっちゃくちゃ面白い。有吉はちょっとやり方変えたなこいつっていうのはちょっと新しい MC スタイルだった。ジュニアさんは誰が脅威というか、そうです、ジュニアさん誰ですか？脅威というか面白いなって言って、多分まあ近々出てくると思いますけど、大阪で大自然っていうやつがいるんです。大自然、大自然っていうコンビがいて、俺そいつらのネタを2回だけ見たことある、2回っていう日本で見たことあるんですけど、これを日本ともめちゃくちゃおもろかったんで、あこれほんまもんやろなっていう、そのうち多分来ると思うんですよ。これ予言かもしれないです。あの時ね、ジュニアさん大自然、すみません予言してたってね。言うとどうなるんですか？言うと今のぐらいの口調でだんだん言うことがまあきつくなってくる。あら、なので今こんなベラベラ喋ってますけど、普段全く喋れないですよ。あの歌丸さんなんですね、でテレビ見ましたとか言われると、え、同一人物ですかって言われるぐらい本当にもうこうやって、はい、普段気づかないですね。じゃあ多分普段の歌丸さんだったら多分気づかないですね。僕気づいてもみんな気づかないふりをしてください、できる。ああなるほど。さっきタクシーの運転手さんがちょっと僕らのプロデューサーとの会話を小耳に挟んで、マーサさんが、マーサさんはちゃんとお酒飲みながらご飯を食べてるんで、僕はいやご飯食べた方がいいですよって言ったら、いきなり運転手さんがそうだよね、いい体してるもんねっていきなり絡んできて、そういう目で見てる人もいるんだね。俺ちょっとあんまりそういう視点じゃなかったからちょっとギョッとしたんですけど、私全くセクシャルじゃ、ノーセクシャルだから、セクシャル見てる人もいるんですよ。やめてくださいよ、ちょっとギャグやん。女芸人の父の上げ方だったよ。ここでまたまたスギちゃんのヘベレケナビ、続いては今話題のお店。まもなく開幕するリオオリンピック、そのブラジルの国民的料理シュロスコが楽しめるカリオカ名古屋店。極上のお肉の塊をブラジルから取り寄せた専用のグリラーでじっくりジューシーに焼き上げます。テーブルで豪快に切り分けてくれるお肉とともに、種類豊富なワインも楽しむことができる今話題のお店です。早速スギちゃんもお店自慢のシュラスコをいただいてみることに。いいですか、ここ。あ、めっちゃもう持ってたけど柔らかい。カリオカでは本格シュラスコの食べ放題コースもご用意。ジューシーに焼き上げた極上の牛、豚、鶏を心ゆくまで堪能することができます。ちょ、牛もお願いしていいですか？わかりました。よし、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 あの、お題はここにつけといてください。わかりました。スギちゃん、もちろんそれもちろん。最高の気分。本格シュラスコを堪能して本場ブラジル気分を味わってみてはいかがですか？しますよ、しますよ。で見てるじゃないですか、まあ、例えばすごくいいライブだったりするとずっと失敗しろ失敗しろって、もう腹立つ、もう腹立つ。ラップ界とかでも結構あれは本物や、いやお前に背負うやとかいろいろあるんでしょ？もちろん当然ありますよ。あの一番うるさい業界ですよ。結構いろいろあるらしいですね。一番うるさい業界です。じゃあ宇多野さんもあいつ NG とかいろいろあるんですか？
いや、それは単にこの間あいつラップで俺のことディスってたから気まずいなとか、そのぐらいで、でも僕は認めてたりはするから、ちょっとそこは微妙だけど。なんかバーンディスられてるんですか？ありますよ、じゃあやっぱこの立場だから。それは全然、今もですか？ただこの立場にしては少ない方だと言われてるけど、そろそろパンニャ君からディスられて、でラジオで返したりとかありますよ。めんどくせえなと思いながら。後輩なんですよ、向こうの。もちろん全然後輩です。それは関係ないですよ、ラップは関係ないです。ラップは意外と先輩後輩マジ関係ないです。もう 100% 実力主義です。さあ、そろそろ終電ということで、歌丸さんは奥様に鍵を渡してくれて。我々オープニングドラなんですよ。そんな理由オープニングドラだから。いや、本当にここが四ツ谷だったらよかったなと思って。このままもガンガン飲んで普通に帰れるから。じゃあもしよかったら新幹線竹山さんの横でごちょごちょしてくれるから。ちょっと本当に本当に一回やらせてもらって。東京でやらせてもらって本当にやりたいです。千原ジュニアのヘベレケ、チャンネル登録お願いします。